これジェレビ。ジェリビジェレビ。あ、ジェリービーン何これ。ジェレビ。ジェレビ。ジェレビ。これ食べてみて。本当なんなんこれ元が。ジェレビ。いただきます。何これ。ジェレビ。よくですかジェレビ。輪ゴムみたいな。ジェレビ知ってます？えビーンジェレビ。ジェレビ瓶ではない。パキスタンの有名なスイーツ。インド、パキスタンで。パキスタンで一番有名な。一気にね、たくさん。はい。甘い。脂っこいね。めちゃくちゃ甘い。めちゃくちゃ甘い。砂糖みたいね。美味しくない。美味しくない？無理。本当？なんで？体に悪いねこれ。絶対体に悪い。あ、でも本当？今まで食べた中では一番食べれるかもしれない。本当に？でももういいな。ダメだ。まずこれ。いや美味しい。いや美味しい。かりんとうの生みたいな。なんかお茶がないと食べれない。コーヒーと合うかもわからん。なんか油ビタビタのドーナツみたいな。どうですか？美味しい。なんて言ったらいいかな。あんまり甘いの好きじゃないから。うまい？まずくはないけど。腹減っとるでかもしれん。まずい。これは何パキスタンの人が食べる。パキスタン、インドの人が大好き。甘いね。もうめっちゃ甘すぎますよね。食べれないことはない。食べれないことは食べない。れないことはない。世の中さんのケーキの方が美味しい。